メンタルを安定させるためにはお塩。皆さんこんにちは。心はあっちへ、うつ病営業マングッサン社員ですよ。今回はメンタルに良かった3つの行動について、私の経験談とうつ病相談のお話をもとにお伝えしていきます。私は20代でうつ病になり、現在は寛解しています。このチャンネルではうつ病改善のきっかけのための動画を上げています。メンタルに良い行動って何かわかりますか？私はいろんなことを試した結果、今回お話しする3つの行動がメンタルに良かったです。ぜひ参考にしていただければと思います。それでは解説していきます。まず1つ目に、安請け合いせずに断るです。私はうつ病になる前から何かを頼まれると断れない性格でした。例えば仕事で言えば、これお願いできる？とお願いされると断りきれずに安請け合いしていました。その結果、自身のキャパを超えた仕事量で心身ともに疲弊してしまい、メンタルを崩す原因となりました。プライベートでも同様で、ボランティア活動中にいろんな役目をお願いされて、全部断らずに引き受けてしまった結果、プライベートなのに心身が休まらず、メンタルを崩す原因となりました。そんな失敗を生かして、安請け合いせずに断るようにしました。当然、最初は抵抗感もあったし、断ったことで相手にどう思われるかを気にしていました。しかし、人間とは慣れていく生き物です。現在は断ることにも慣れて、無理なものは無理と言えるようになったことで、ストレスを抱えずに生活できているので、メンタルに良かったと実感できています。何でもかんでも安請け合いしてしまう、そんな人は、ご自身の心身の状態を第一に考えて、勇気を出して断ってみましょう。私ができたので、あなたもきっとできるはずです。2つ目に、ガーデニングです。私はボランティアで芝桜の植栽、維持管理作業を行っています。その甲斐もあって、毎年春先には多くの芝桜がきれいに咲いています。近年は市民の方々も見に来てくれるようになりました。ボランティアも作業時間が早朝なので、朝の日光を浴びて幸せホルモンであるセロトニンを分泌して、うつ病再発予防にも一役買っています。植物を育てるということは愛情を注ぐということなので、神経伝達物質であるオキシトシンを分泌します。オキシトシンには不安や心配などを緩和させてくれる働きがあります。また、副交感神経が働くようになり、心身ともにリラックスすることができます。植物が成長している様子を見ていると、心が落ち着き、元気がもらえます。土に触れることもメンタルに良いと私は感じています。また、夢中で植物を育てていると、余計なネガティブなことを考えなくて済むという利点もあります。
ご自身が育てられる範囲で植物を育ててみてはいかがでしょうか。3つ目に、相談できる人を作るです。うつ病になる前の私は、悩み事があっても一人で抱えて誰にも相談できず、一人で考えても良い結論が出ず、どんどん追い込まれてメンタルが悪化していきました。現在は相談できる人が何人かいます。私の場合は主治医と親友と現在の会社の社長です。体調のことであれば主治医に、プライベートのことは親友に、仕事のことは社長にすぐに相談できます。このように相談できる人が身近にいると、悩みがない時も心に余裕ができて、メンタルの安定につながりました。相談できる人がいないという人は、カウンセラーに頼るのも手です。お金はかかりますが、お金がかかるからこそ、相談に乗ってもらっても、時間を取らせてしまって申し訳ないと感じないし、しっかり相談に乗ってくれてサポートをしてくれます。お金に余裕がないという方は、精神保健福祉センター等を活用しても良いかもしれません。詳しくは過去動画のうつ病の人が社会復帰のためにできること就労編でお話ししているので、ぜひ見てみてください。今回はメンタルに良かった3つの行動についてお話ししてきましたが、あなたは今回の動画でお話しした行動ができていますか？できていないという人はすぐにできることばかりなので、今日から行動してみましょう。メンタルの状態を維持することで、うつ病の悪化や再発を防ぐことができます。今回の動画を参考にして、メンタルを健康に保つための習慣をつけていきましょう。このチャンネルでは質問を募集しています。概要欄の質問箱からうつ病のことや私ぐっさんのことでも答えられる範囲でお答えします。今日のポイント。誰かに何か頼まれても安請け合いせず断れるようになろう。ガーデニングをしたり相談できる人を作るとメンタルが安定する。今回も特典パートをやっていきたいと思います。特典パートは質問箱に届いた皆さんからの質問にお答えします。今回の質問、何系の服装が好み？服装ですか。結構自分の服装って普通の人よりは変わってたりするのかな。最近は結構オールブラックコーデが多いかもしれないですね。今年で言うんだったらテック系ファッションって言ってちょっと機能性をつけた服装のファッションをすることが多いですかね。例えばナイロン素材のパンツを履いて、で裾とかはドローコードがついてて裾をちょっと絞って、で靴はサロモンの XT6 って言って、サロモンはその登山する方とかハイキングする方が履くシューズなんですけど、それをちょっとそのファッションに落とし込んだシリーズがあるんで、それを履いていることが結構ありますかね。あとはワントーンのコーデとかも多いかもしれないですね。全体的に白で統一したりとか、今言った全体的に黒で統一したコーデとか、
あとはそこにちょっと差し色をちょびっと入れたりとか、そういうことは季節でするかもしれないですね。あとは全体的にゆるっとしたファッションをすることが多くて、パンツもちょっと太めなパンツを履くことが多いですし、トップスとかもちょっとゆったりめのトップスを着ることが多いかなと思います。セットアップみたいなのも好きだし、グラフィックが入った T シャツなんかも全然好きだし、その時その時で好きなファッションは変わるんですけど、結構 YouTube でファッション系の YouTuber って人がたくさんいるんで、そういった方のブランドで服を買うことが多いかもしれないですね。もしかしたらそういうのが好きな人がいたらすごい話ができるかもしれないので、好きなファッション系 YouTuber がいたらぜひコメント欄に書いてみてください。さて、今回はよろっとしまいにします。この動画が良かったと思った方は高評価、チャンネル登録、ベル通知をお願いします。あなたの未来が明るく照らされますように。グッズさん。